そこに。何見えた？何見えた？高度な技術と知識が必要。世界中の水族館でトラウにしかできないすごい技。健康管理を徹底し、このジンベエザメはなんと飼育28年目。世界最長飼育記録を更新中なんです。実は沖縄美ら海水族館は世界初、世界一の宝庫。サメの人工子宮での育成に世界で初めて成功。ナンヨウマンタの繁殖も世界初の快挙。注目される最大の理由が実は日本初、世界初展示がこれまでになんと50種類以上もいるんです。コロナ禍でなかなか観光初展示の追加はおよそ10種類。そしてこの夏も新たな展示に向け準備の真っ最中。しかし世界初展示となる生き物に関してはより慎重に。何を食べるの？どんな環境がいいの？前例がないため飼育するのはとっても大変。にもかかわらず世界初展示。飼い主の足を攻撃。でも当たってない。例えば30歳の保険料は？じゃあ30歳女性でやってみよう。見積もりスタート。すごいパンチ。ロボット掃除機の新たなる進化、ロボロック S7 プラス。履くと浮く。一台タイプがもっとパワフル。水拭き精度アップでこびりついた汚れも目立たない。モップがジャンプアップし、カーペットは濡らさず掃除。さらに自動収集の